今回はトランプによる景気後退について説明するよ。前回の動画でバイデン政権からトランプ政権へとどういう変化が起こっているか理解できたよね。今回はその続きでトランプの政策の意図と今後どうなりそうかについて説明するよ。結論から言うと、トランプ政権は意図的に一時的な景気後退を起こして金利低下とインフレ退治をしようとしているよ。今回言いたいことのほぼ全てはこれだけで、あとは悩ましい投資戦略をどうするかぐらいだよ。景気後退ってどう考えても大統領にとって望ましくないものな気がするけど、なぜ景気後退を引き起こすのか、そしてそれによりどうなりそうか、そして投資戦略としてどう考えるべきかについて説明するよ。今回のストーリーを理解するために重要なことは、米国政府にとって一番重要な課題は何かということだよ。中国とかもちろんいろいろあるけど、一番は何かというと米国政府の借金だよ。バイデン政権時代にコロナがあったことをいいことに大量の借金を作って、それをさまざまなところにばらまいたよ。それによって GDP を増やしたり雇用を増やしたりしたよ。その結果、2025年度の米国政府の利払い比は GDP の 3.5% になったよ。借金の額ではなく利払い比だよ。とてつもなく大きな額だよ。なんでこんなに大きくなったかというと、コロナ後はゼロ金利で、コロナ前も10年債利回りで 2% 未満だったよね。バイデン政権が給付金として大量のお金をばらまいたので、インフレが起こり、そこから利上げをして金利が上昇したのはみんな知っているよね。金利が低い時は借金の利払いはそこまで問題にならなかったけど、金利が上がったことで借金の利払いが膨らんだんだよ。さらに左側のグラフが借金の期限とその額を示したグラフだけど、2025年や近い将来が非常に大きいよね。借金の期限が来ても今の財政赤字では全部支払うことはできないので借り換えになるんだけど、近い将来に借り換えが大きいことがわかるよ。なんでそうなっているかというと、前の財務長官のイエレンが長期金利を上げたくなかったので、あまり長期債を発行せずに短期債ばかり発行しまくったので、すぐに借り換えが必要になっているんだよ。長期金利がもし大きく上がると、株価が大きく下落して民主党が選挙に負けるので、それがやりたくなくて長期債の発行を抑えたんだよ。短期債ばかりになるとすぐ借り換えになるため、もし何かの理由で借り換えができなくなると困る展開となるよ。借り手の気持ちになればわかるよね。大金を借りて2年後に返すのと10年後に返すのならば10年後にしたいよね。借り換えは2025年だけで7兆ドルというとんでもない額だよ。これがバイデン・イエレンという民主党が残していった爆弾だよ。自分の政権時代にそれを爆発させずに次の共和党政権に引き渡したというのがトランプ政権の始まりの時期だよ。この借金だらけの米国をどうするかがトランプと財務長官の別線との重要な課題だよ。この重要性が理解できないと、トランプの政策も今回のストーリーも理解できないよ。そもそもなんでイーロン・マスクが政府効率化省でダイナミックにいろいろな活動をしているの？非効率なものはない方が良いから？共和党は小さい政府だから？もちろんそれも間違ってはいないけど、あれだけやれば反発も大きいのになぜやるのか。それは借金という爆弾があるため、政府に支出を抑えて財政赤字を減らす必要があるからだよ。一番の課題である借金に取り組むためだよ。次にゼレンスキー・ウクライナからの撤退、NATO からの撤退の噂もあるよね。トランプはなんでこんな無茶苦茶なことを言うの？商売人だからアメリカの利益にならないことはやらないから？それも正しいかもしれないけど、
欧州での軍事で米国が大金を使っているんだよ。これもバイデン政権の大盤振る舞いの一つだよね。借金が深刻な課題だとトランプはよくわかっているので、一見無茶苦茶に見えるけど、それを解決するために撤退と言っているんだよ。それぐらい借金という爆弾が米国政府に重要なテーマであり、それにトランプ政権は真剣に取り組んでいるんだよ。では、長期債を発行できるようにするにはどうすればよいのか。10年の借金の金利を決めているのは、米国10年債利回りだよね。すなわち、長期金利を下げることが借金をしていくときに重要となるよ。借金の額が大きくなっていても、金利が低くて利払いが少なく、返せる間は大丈夫だよ。金利を下げたいならば、利下げをすればよいのではないか、と思うよね。こちらが、米国10年債利回りのチャートだよ。昨年の9月に 0.5% の利下げをしたよね。その結果、どうなったかというと、半年もしない間に、すごく金利が上がったよね。普通、利下げってインフレが落ち着き、景気も軟化している時にするものだから、利下げをすると、長期金利も下がっていくものだけど、この時は全く逆方向に動いたよね。みんなインフレ率は明確に上がってきているわけではないけど、米国の景気はまだまだ強いと見られていたので、利下げによってインフレが再燃し、政府債務の増加も見越して長期金利が上昇してきたのが昨年の秋から冬にかけての流れだよ。すなわちインフレ懸念があるうちに利下げは長期金利低下には全くの逆効果だということがわかるよね。米国景気は強いので利下げをすると長期金利が上がる。景気が強いので長期金利は下がらずむしろ上がる。金利が下がらないと借金の利払いが膨らむばかりで苦しい。これがバイデン政権の爆弾を引き継いだトランプ政権だよ。この状況からレーダリオとかガンドラックとかチューダー・ジョーンズとかいろいろな人が米国政府は債務危機になって厳しい状況にいずれなるという人が出てきていたよ。こちらがドル建てゴールドのチャートだけど、それによりずっとゴールド価格は上がり続けていたよ。自分もこの借金の問題は結構重要だと思っていたので、前々回の動画ではゴールドを再興すべきだと説明したよね。ゴールドの上昇とは米ドルの価値の低下を表していたよ。これだけの説明だけだと自分の意見を言っているだけだと思われるといけないので、ニュース記事を見ていこう。2月6日のブルームバーグの記事だけど、ベッセント財務長官がトランプ政権が重点に置いているのは米国10年債利回りだとはっきりと明言しているよ。彼、トランプ大統領のことだけど、と私は10年債利回りを注視している。言った通りで長期債を借りれるようにするため、10年債利回りを気にしているということだよね。金融当局に利下げを求めない。これはさっき説明したように利下げをするとインフレ懸念で10年債利回りが上がってしまうことを言っているよね。次に2月7日のブルームバーグの記事を見ていくよ。ベッセント米財務長官、強いドル政策はトランプ政権下も堅持。我々はドルが強いことを望んでいる。我々が望まないのは他の国が自国の通貨を弱くすることや貿易を操作することだと述べた。これは意味がわかるかな？頭が為替しかない人はドルが強いならドル高で他国の通貨は弱くしたくないってなんか矛盾しているように感じるかもしれないけど、そんなことを言っているんではないんだよ。前の動画でドルの価値は米国債の価値だって説明したよね。すなわちドルが強いことを望んでいるっていうのは米国債をもっと買われることが望んでいる。先ほどの記事と合わせると米国長期債が買われて10年債利回りが下がっていくことを望んでいるということだよ。先ほどの記事と同じことを言っているということだよね。では他の国が自国の通貨を弱くするのはなぜ望まないのか？もちろん
他の国が意図的に通貨を弱くすると、エネルギーとか米国の輸出が不利になるからというのも一つの理由だと思うよ。それに加えて、米国債は日本とか中国とかイギリスとかが買っているんだけど、それらの国の通貨が弱くなると、その国の購買力が下がるから、米国債も買いにくくなるよね。ベッセントは、米国債をみんなに買ってほしいのだから、そんなことは望まないのは当然だよね。このように、トランプ政権は、借金という最重要課題に取り組むために、様々な政策を出しているということが分かったよね。では、このような財政赤字削減によって、借金の問題が解決しそうかというと、残念ながらそう簡単ではないというのが状況だよ。それは、財政赤字は削減可能な支出だけでなく、年金のような削減できないものも多くて、もちろん削減できるものは頑張っているけど、それだけでは十分ではないという状況だよ。それでは、それに加えて、借金に対して何をしていこうとしているか。それは、金利を低下させれば、次に発行する米国債の利払いが減っていくよ。それでは、どうやって金利を下げるか。その解決方法として、今回の動画の本題であるトランプ政権は意図的に一時的な景気後退を起こして、金利低下とインフレ退治をしようとしていると考えているよ。これを説明する前に、この人を説明しておく必要があるよ。アルゼンチン大統領であるミレイ大統領。いきなり、なんでミレイ大統領が出てきたかというと、アルゼンチンでのアプローチに近い方法が、今回のトランプ政権の政策なのではないかと思っているからだよ。アルゼンチンはご存知の通り、苦しめられていたハイパーインフレについて、ミレイ大統領になって財政健全化し、さらにインフレ率も下げたんだけど、その手法を説明するよ。大統領に就任して、すぐに大幅な財政緊縮を断行すると宣言したよ。これは短期的に景気後退、失業、貧困増加を伴う苦い薬になると認めつつ、歳出カットとショック療法以外に選択肢はないと断言したよ。その宣言の次の日には、省庁の統廃合により大幅な削減をしたよ。そして、公共事業を凍結し、補助金、交付金の削減、公務員人件費、広告費の見直しなどを行ったよ。これにより、物価上昇を抑えていた補助金などがなくなったため、一時的にインフレ率が上昇したけど、ショック療法により、一時的な景気後退になって、ハイパーインフレの消費の需要が止まり、インフレ率が下がっていったよ。中央銀行も通貨の増刷を封印して、さらに財政赤字の圧縮が進んだよ。これがアルゼンチンが復活したアプローチだよ。これを聞いてトランプ政権との類似点を感じるよね。おそらくトランプ政権はこのミレイ大統領のアプローチを研究しているのではないかと思うよ。ただ、アルゼンチンと米国では異なる点もあるよ。アルゼンチンは公共事業が非常に大きかったよ。正確な数字は忘れたけど、どの時点か忘れたけど、増えた労働者数は増えた公務員数と一緒と言われるぐらい、ミレイ政権の前の政権では公共事業を増やしまくっていたよ。そうなると、緊縮財政で公共事業や補助金などを削減すれば、ショック療法で一時的な景気後退となり、インフレ率を下げることができたよ。米国だとバイデン政権の公共事業があるので、その削減で一定の効果があると思うけど、それだけでは十分ではないかもしれない。なんだかんだ言って、米国の大きいところは消費にあるので、公共事業の削減以外で、ここにショックを与えることも考えているんじゃないかと思っているよ。もう答えはわかるよね。ここで関税が出てくるよ。もちろん、ショックのためだけに関税をやっているわけではないと思うけど、関税で一時的に物価が上がると、ショック療法で消費が落ちるよね。特に先行きが不確定に米国民が思えば、財布の紐をきつく締めるよね。これによって
何が起こるかというと、アルゼンチンを見ればわかるように、インフレ率が収まっていくと見ているのではないかと思うよ。インフレ率が収まっていくと何をするかというと、もちろん利下げだよね。インフレ率が下がっていくと投資家が思うならば、利下げをしても長期金利は上がらない。むしろ長期金利は下がっていくよね。一時的に景気後退にして消費が落ちるので、大きく落ち込まないように利下げで支えてあげる。結果何が起こるかというと、10年債利回りが下がった上に懸念のインフレ率が収まる。これがトランプ政権が思い描いているストーリーだと思うよ。では、そのストーリーを頭に入れた上でニュース記事を見ていこう。2月3日のブルームバーグの記事だよ。レッセントはインフレ率は 2% まで極めて速やかに低下すると私は予想していると言っているよ。向こう1年間下がり続けると見ていると言っているよ。インフレ率が 2% にすぐ戻る可能性があるとの見方を示していたよ。これまで全然下がりきらなかったインフレ率がすぐに低下するって信じられる？それも向こう1年間下がり続けているとか。景気が強いと言われていた米国では難しいよね。それなのにここまで言うのだから、やはりショック療法的なものを考えているのではないかと思うよ。アプローチとしてはエネルギーや規制削減はわかるけど、これだけでは速やかには低下しないよね。残る一つに関税の導入を挙げていて、関税はインフレ率を下げる政策だと見ているのではないかと思うよ。実際 CNBC によると、米国のディスカウント百貨店のターゲットの CEO が消費者の不安が続いており、2月の売り上げが低迷していると言っているよ。関税により消費にショックを与えている影響が読み取れるよね。3月7日のブルームバーグの記事を見てみよう。関税による物価調整は1回だけと述べているよ。すなわち関税をかけた瞬間は上昇するけど、それ以降はインフレになるわけではないと述べているよ。さらに毎回繰り返すのは、我々は10年債を重視し、利回り引き下げに向け政権として何ができるかを中心に考えたい。そう言っているよ。意地でも米国10年債利回りを下げたいようだね。2月26日のロイターの記事を見ていこう。レッセントはバイデン前政権による過剰な政府支出と過剰規制に依存していたため、指標は一見すると妥当だったが、根本的には脆弱な経済状態が残されたと述べたよ。すなわち米国の景気が良いように見えたけど、実際には政府支出によって底上げしていただけだよということだよ。過去12ヶ月間の雇用の伸びの 95% は医療や教育などの公共部門や政府関連部門に集中していたと言っているね。雇用統計の数字が良かったのは財政支出による公共事業による見せかけだっていうことだね。雇用統計だけでなく GDP も公共事業で上がるので、そこもかさ上げされているということだね。さらに民間部門はリセッション、景気後退に陥っていると言っているね。すなわち公共事業をなくしてしまえばすでにリセッションだっていうことだね。イーロン・マスクが公共事業をガンガン削減していけば、いずれどうなるかはこれでわかるよね。それだけでも景気後退に近づいていくことがわかるよね。整理すると、これまでのバイデン政権はすでに民間は調子が悪い状態にあったんだけど、政府が借金をして、それで政府関連事業で労働者を雇用して、政府関連事業で GDP を増やすことでなんとかやってきたんだよ。その状態を経済指標で見て、米国は景気が強いと言ってきたんだよ。それによって何が起こったかというと、インフレ懸念と財政悪化懸念が起こっていたということだよ。トランプ政権はその政府関連事業の部分を極力なくし、本当の民間の姿にして政府関連事業にお金を回すのではなく、弱っている民間企業にお金が回るようにしようとしているんだよ。
お金が回りやすくするために金融の規制緩和を行うんだよ。ちなみになんで弱っているかというと、高金利だからだよね。高金利で強いのはメガテックとか一部だけ。弱っている民間企業を助けるには金利低下が必要なんだよ。エネルギーも高いと、それが特に製造業とかではコストを上げることになるよね。だからエネルギー価格を下げる。このようにトランプ政権は民間企業を強くしようとしているんだよ。その先にあるのは強いアメリカだと思うよ。それらを踏まえた今後の経済予想はこちら。まず短期的には GDP や雇用統計などが悪化することが想定されるよ。ただ悪化しても FRB の利下げ余地があるので大怪我にならないことが想定されるよ。そして時差があるかもしれないけど、どこかのタイミングでインフレ率が下がり出すのではないかと思うよ。最終的にはインフレ率の低下と財政改善された米国政府が出来上がるので、財政悪化が懸念される EU と違って強い米国が戻ってくると思っているよ。6ヶ月から1年でトランプ経済になると言っているので、やはり結果が出るには半年とかそれぐらいのスパンを見る必要があるかもね。これを想定した上での投資戦略をどうするか。これは悩ましいね。短期的にはショック療法の経済指標とか出てきて、これにどう反応するのかなかなかわからないよね。強く反応するならばドル安円高が進むので、ドル建て投資が辛くなるよね。そしてゴールドは金利低下は上昇要因で、さらに関税で世界が分断化されるならばドルのシェアが減って、それで上がりそうな気がするよね。ただ最終的には強いドルということでドルの価値が上がっていくことを考えると、どこかで頭打ちになる可能性もあるよね。最近のゴールドはなかなか上に抜けてこないのもこの影響があるのではないかと思っているよ。ドル安になるならば米国にある資金が米国の外に流れていくよね。すでに中国や欧州が上がっているのはその流れもるし、次に見るけど新興国とかも可能性があるよ。これもどこかで米国が持ち直すとお金が米国に戻る可能性があるので、そんなに長期勝負ではないかもね。景気後退ならばディフェンシブにお金が流れるよね。ヘルスケア、AI 原発以外の公共、金利が下がると不動産も上がってくるよね。長期債を買うための資金としてメガテックが売られるリスクがあるよね。ここら辺もどこまでショック療法に反応するのか。一時的ショックと見て、いずれ利下げが来るから、それによりポジティブに反応するのか。上下に動く要因があって、どちらに行くのか読みにくいよね。米国株に投資するためには、そこら辺のバランス感覚を持ってやっていく必要があると思うよ。新興国だと中国が上がっているのはみんな知っていると思うけど、このドル安の流れでベトナムティッカーシンボル VNM やトルコティッカーシンボル TUR、 フィリピンティッカーシンボル EPHE も上がり出しているよ。特にベトナムとかトルコは米国の高金利に苦しめられてきた国だから、単純に資金が米国から新興国に流れるだけでなく、米国の金利低下によるウィークポイントの軽減も大きいよね。ただ価格はドル建てだから円高に負けない上昇が期待できる銘柄をよく選んでね。トランプ、ベッセントを信じるならばという条件がつくけど、もっと無難な投資先はティッカーシンボル TMF だよ。20年を超える米国債のレバレッジ3倍 ETF だね。最終的にトランプ、ベッセントの政策がうまくいくかは読み切れないけど、うまくいくと考えるならば、政策は米国10年債利回りを低下させるための政策をどんどん打ってくるよ。そうなると必然的に米国債が上がることになるので、単純にそこに投資するという方法だよ。米国政府に逆らわないならば長期債を買っておくのが無難な選択となるよ。ただレバレッジなしだと
米国債のボラティリティが低いので、おそらく円高と米国債の上昇は相殺されてしまう可能性があるよ。もちろん分配金を受け取ることはできるけど、それはそこまで大きくないよね。そうなるとレバレッジ ETF の出番となり、 TMF が投資の選択肢だと思うよ。政策に乗っていくならば TMF は注目だね。それじゃまた次回。みんなのコメントも待っているからね。バイバイ。